滝川第二高等学校陸上競技部主将の伊谷春奈です。和田純也です。私たち陸上競技部は男女計56名が所属しており、8月2日から北海道で行われる全国インターハイに向けて日々練習に取り組んでいます。ぜひ体験に来てください。待ってます。